2時になったら行こうかな。あと5分ぐらい。毎回俺が言うのおもろい。うわーって感じのアンチ。すごいよね、でも。このさ、木とかもさ、高かったなぁ。これいけるぞ。ね、いいよね、これ。大根美味しいね、これ。うまいよ。勢い。どう？うますぎ。うますぎ。